結婚式に呼ばれた時にすごい、料理よりもウェディングケーキとかそういうお菓子がすごい綺麗で、自分もそういうのやってみたいなと思って、それで興味が出て聖火に行きました。授業やっていく上でやっぱいろいろ分かってきて、すごい奥が深いじゃないですけど、やっぱり楽しめる、やればやるほど楽しくなっていくっていうのが印象ですね。将来はやっぱり自分もウェディングケーキを作ってみたいって思ってるので、やはりそういうところに就職したいなと思ってます。将来を見据えてのその学校方針なので、それでやっぱり就職を意識しているっていうのがやっぱ感じるところなんで、そういったところだとやっぱここに入学してよかったなっていうのがすごい感じますね。実習の授業もすごい楽しいし、この道を選んでよかったなっていうふうに、今思って学んでます。全部楽しくて、自分に合ってるのを探して、その中からでそれで自分の技術を磨いていければいいなと思って、でも今は和菓子が一番惹かれてます一緒に自分を磨いていける仲間みたいな感じ、うまくできないところにここどうやったらいいのかなみたいな感じで、みんなでアドバイスし合ったりフォローし合っていけるので、そこはすごい専門学校だけならではの関わり方なのかなと思って、すごいいいなって。自分の技術を磨くためにはすごくやりやすい関わり方をしてくれるっていうか、場所になってます。松本調理師製菓士専門学校は、調理の基本技術の習得を重視し、最短で調理師免許の取得を目指す1年生の調理師養成科、高度な技術をマスターし一流の料理人を目指す2年生の調理技術学科、そして製菓衛生士免許を取得し一流のパティシエやブーランジェを目指す2年生の製菓技術学科などの学科があります。調理師免許と製菓衛生士免許2つのライセンスが取得できるのは、長野県内で松本調理師製菓士専門学校のみとなっています。1年時は和菓子、洋菓子、製パンに関する基本的な知識・技術を習得し、2年時には洋菓子実習を中心にカフェ・スイーツ実習や調理実習、インターンシップも取り入れ、より高度で実践的な技術を身につけます。実習授業は基本の理解と作業力を身につけるために、まずは一人一人が少量の単位を手作業で製造することから始めます。その後は徐々にグループ作業にシフトしながら技術を高めて確実にステップアップしていきます。さらに2年生は多くのシェフの指導のもと、現場に近い実習授業で実践力を身につけることができます。しかし技術は授業の中だけで手に入れるものは難しいもの。お菓子やパン作りが大好きで集まったやる気いっぱいの学生たちは、放課後残って練習しては大好きを得意なものに変えるため頑張っています。大小の洋菓子、パン、和菓子屋さんからホテルやレストラン、ウェディングまで活躍できる職場はたくさんあります。皆さんもここで学んで大好きを得意なものに変えませんか？そして製菓衛生士の資格と少しの自信を持って製菓の世界にチャレンジしよう。調理師と製菓衛生士両方の資格が欲しいという方に有利な再入学制度があります。本校で調理または製菓課程を卒業または修了後、本校へ再入学して2つの資格を取得する制度です。再入学の際は入学金免除などさまざまなメリットでダブルライセンスの取得をバックアップしています。調理、製菓、製パンの3つの技術を身につけることで卒業後の進路選択の幅が広がります。オーナーシェフを目指す方はもちろん、さらなるスキルアップのためにもぜひ再入学制度でダブルライセンスの取得にチャレンジしてください。これまでの紹介で充実したカリキュラム、講師陣、設備の中でのびのびと
学べる学校だということがお分かりいただけたと思います。求人につきましても和食、洋食、中華、製菓、製パン、さまざまな分野からさまざまな地域から来ております。自分が将来国コートを着てどこで働いているか、一流のホテルの厨房なのか、街中の人気のお店なのか、自分でお店を持ってオーナーシェフで頑張っているのか、食の世界で活躍したい、そんな夢と希望をお持ちの皆さんをお待ちしております。